みつともチャンネル。お前だよ。みつちゃんです。今日は大分からはるばる東京の方へやってきております。東の都です。はい。これにはね、ちゃんとね、理由があるんですよ。今日は年上旦那の垢抜けない作戦です。今からみっちゃんはかっこよくなりに行きます。そうです。日焼けします。日焼けじゃありません。松崎茂さんみたいな日焼けサロン行くの。ではどこに行くかはお楽しみに。レッツゴー。みつとも。そこを曲がります。ここら辺のはずなんやけど、ここだ。ここの5階らしい。そう、ボリュメット。ボリュメット来るんですか。ここでみっちゃんはなんと眉毛がかっちょよくなります。そうです。ガンダムみたいにピンみたいな。違います。形を整えてもらうな。コメント欄とかでも結構さ、眉毛がかっこよかったらもっと垢抜けるのにみたいなあったからさ、かっこよくなろうね。赤たん、はい、赤たんでね。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。眉のお手入れはどのようになさってますか。したことがない。ただの、ね、気になるところはございますか。特にない。うん。はい。はい。アイブロウワックスをしてワックスカットもね、前の形はこの資料を話すみたいな話をしようかなと思います。ただ早速眉毛の方を完全に生やさせていただきます。やっぱり太さを残しつつで、まあ、ちょっと左右差整えたりして、はい、本当ですか。そしたらじゃあ1回今日初めてっていうのもあったので、はい、黄金比で作ってます。で最後に一番重要な形なんですけど、はい、キリッと男らしい感じにしたいか、はい、ちょっと柔らかい感じにしたいっていうのはありますか。キリッと男らしくですね。じゃあそうしよう。一応柔らかい形もちょっとお見せすると、こちらの方がナチュラルには見えやすいんですけど、ナチュラルにしようか。デザイン決まったので次は顔に実際に描いていきますね。はい。そしたら鏡を見ていただいて、太さ角度形とかいかがですか。いいと。大丈夫ですか。はい。頑張れ。ノーズワックスとかやります。鼻毛の脱毛とか。やってみる。怖いな、あれは。やったら。じゃあお願いします。よく芸人がやるやつだ。じゃあの鼻の穴、うん、肌すごい綺麗ですね。ああそうですよね、うん、年の割にとか年の行きますね。こんな感じです。痛かった。わすげえ、いっぱい抜けてる。せーの。さっきよりもしっかり目に抜けて抜けた。どうか抜かれるか。わかった。いくよ、うん、3、2。ほっ、いくよ、うん、めっちゃ抜けました、ね、すごい。おお、なんか白い鼻毛ない。白髪鼻毛が。まあ全然ないよ。こんな感じの。ああ全然痛くないです。さっきの鼻の方が痛かった。お、すげえ。ねえ、こっちの方がいいよね。結構変わりますよね。どうだろう。気になるところとかありますか。もう全然めっちゃかっこいい。全然気になるところがないです。ないですか。よかったです。かっこいい。大丈夫です。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。すげえ、顔が全然違って見える。どなたですか。みっちゃんです。
すごい。結構変わりましたね。なんか若返った。じゃあ、みーちゃんがとってもイケメンになりました。イエイ。ルルみーちゃん、今日は神楽坂にあるプリムさんでみっちゃんはイケメンにしていただきました。みんなもみっちゃんみたいにイケメンになりたかったらぜひぜひ来てください。はい、来てください。痛くないよ。鼻は痛かったね。鼻はちょっと痛かった。それでは皆さんも来てみてください。バイバイキーン。バイバイキーン。